はいどうも、皆さんこんにちは、コウヘイでございます。ということでですね、今回なんですけれども、先日のね、まあ、虹ヶ崎のファーストライブで、発表がされました、テレビアニメ化、虹ヶ崎のね、テレビアニメ化についてですね、今回ちょっと考察をね、していこうかなと思うんですけれども、まあ、一応ね、キービジュアルとかもね、まあ、こんな感じで出てね、まあ皆さんね、大変これ気になる、まあ、内容だと思うんですけども、まあ、いろいろとね、気になると思うんですけども、まあ、今回のね、このテレビアニメ化の発表に関しては、まあいろいろとですね、やっぱり嬉しいっていう気持ちはもちろんあるにせよ、やっぱりね、気になることっていうのもね、たくさんあると思うんですよね。まあ今回はね、ちょっとそれらを考察、一つずつね、まとめて考察をしていきたいなと思います。まあ先日のね、ファーストライブでの、発表でね、こちらのまあイラストも出たわけですけども、まあまずね、このイラストですよね。最初にまず気になるところからして、まあ、このイラストもね、大変気になると思うんですけれども、まずこれ場所から言うとね、これ、お台場だと勘違いされてる方いると思うんですけども、正確にはこれお台場じゃありません。正確にはね、これ豊洲市場のところにある海沿いの公園ですね。そこが、まあ、これの場所となってます、このイラストのね。そう、まずこの絵のタッチですよね。やっぱり多くの人が気になったと思うんですけど、僕もね、発表を見てね、もうすぐにこれは引っかかりました。はい。なんかこれいつもと違うぞと、今までのラブライブっぽくはないなって思いまして、もうすぐに。それと同時に思ったのが、これにねすごい似てるね絵のタッチがあるんですよ。まあ、絵の雰囲気的にねすごい似てるものがあって、それがですね、ミューズの初期のイラスト、まあ、2010年とか11年ぐらいの初期のイラストですよね。はい、まあ、見ていただければわかると思うんですけどね、すごいまあなんか絵の雰囲気似てますよね。なんだろう、このキャラクターの目の感じというか、そういったところがね、すごい似てるなぁと思いました。あと、髪の感じとかね。あと、ちょっとこう、大人っぽい感じじゃないですか。なんか、そういったところもすごい似ていて、すごいね、なんか、既視感があるなぁと思ったんですけど、やっぱりミューズの初期イラストにすごい似てるなぁと、思いましたね。まあ、どうなんでしょうかね。実際ね、このイラスト自体はね、もしかしたら、だから、室田さんが描いてないかもしれないので、虹ヶ崎のアニメ自体にはね、室田さんは、関わってこないかもしれない。で、あとね、まあ、これあくまでもこのイラストね、虹ヶ崎のこのアニメ化決定っていうイラストに関しては、これはまだ、仮の絵だと思うので、アニメのね、その映像自体もこれっぽくなるのかって言われると、一概にはそうとは言えないので、そこはね、まだわからないと思うんですよ。だから、それこそもうだから2016年の時とか、助けてラブライブってあったじゃないですか。サンシャインのね、懐かしいと思いますけども、あれ。テレビアニメ化された時って、あのまんまのイラストではなかったじゃないですか。なんだろう、絵のタッチは、なんだろう、ラブライブっぽかったというかね、サンライズが作った感じの、まあ、ラブライブっぽいイラスト。まあ、ぽいって言うとちょっと変ですけども、虹ヶ崎も、最初はだから、このイラストに関してはあくまでもなんだろう、サンシャインで言う助けてラブライブ的な、ああいう、なんだろう、速報のイラストなんですよね。特報テレビアニメ化決定みたいな。サンシャインみたいな感じで、テレビアニメになったら、いざ映像になったら、まあ、サンライズ、まあ今までのラブライブサンシャインっぽい絵のタッチに僕はなると思ってます、これは。あともう一つね、気になるのがね、届けときめきというところもまあ気になるんですけれども、ね、ときめきランナーズがやっぱり、虹の場合はすごい、あれなので、最初の曲でもありますし、ときめきだからね、赤の場合輝きだったと思うんですけども、虹の場合はときめきなので、まあなんだろう、そういうスクスタ的な感じの、なんかちょっとメッセージ性もあるんじゃないかなと思います。で、あとね、ストーリーなんですけども、これもね、まあ気になるっちゃ気になるんですけども、僕はね、おそらくゲームが、まあ、いわゆる原作的な立場になるんじゃないかなと。まあ、スクスタのストーリーのことですよね。スクスタのストーリーが、もしかしたら、テレビアニメ1期は、そのまんまこう、なんだろう、展開されていくというか。で、それによってですね、ちょっと発生する問題もいくつかあって、それがあなた問題ですよね。あなたちゃん問題。はい。まあ、スクスタって要は、ユーザーがあなたなわけですよ。あなたっていう、僕らユーザーが、まあ、あなたっていう立場で、まあ、カスミンから見ると先輩ですよね。先輩っていう立場で、アイムちゃんから見ると幼馴染っていう立場ですけども、それをテレビアニメでどう表現するかっていうところなんですよね。あくまでも視聴者なわけなんで、テレビアニメを見る側とすれば。だからそこをね、どう表現するか難しい。でも、このイラストを見る限りね、かなたちゃんも、かりんちゃんも、エマちゃんも、みんな、要はこっちの方を見てるわけですから、自分たちの方。
だからあなたっていう新キャラクターをもしかしたら出すのか、テレビアニメ上でね、もしくは何かそういう別のね表現方法であなたっていう立場を何かこう表現するのかっていう可能性もあるのでね、ちょっとねそこは本当にね読めないですね。でまあね、あのこのねイラストね、まあちょっと違和感はありますけども、まあでもサンライズがね、作ることはまあほぼ間違いないと思いまして、であと時期ですね、放送時期に関してなんですけども、まあこれはね、あながち予想がつきまして、僕は、これ2020年の夏か秋アニメのどちらかだと思ってます。はい、夏アニメか秋アニメ、ごめんなさい、あの間違っては申し訳ないですけども、5月とかそれぐらい、まあ秋アニメぐらいだとは僕は思ってますけども、まあ夏の可能性もあるんじゃないかなと。で秋アニメとして、まあこの虹ヶ崎学園スクールアイドル同好会っていう、まあまんまタイトルですけどね、で放送されるんじゃないかなと。でまあワンクールですよね、まあ12話か13話、まあ今までのねラブライブ全部13話でやってますから、まあ多分13話だと思いますね。とまあそんな感じでね、他にもいろいろとね、話したいことをたくさんあるんですけども、まあとりあえずはね、この辺といたしまして、まあ僕のね考察は締めたいなと思います。まあ近々ね、豊洲市場のこのね、写真の、公園のところにも行きたいと思いますのでね、その様子は、また動画にね、その様子はですね、動画にして、またご紹介したいなと思います。はい、ということでですね、まあ、今回は虹ヶ崎学園スクールアイドル同好会テレビアニメについてのですね、まあちょっといろいろと考察をお話ししてみました。まあ皆さんね、いろいろと考察あると思いますので、コメント欄にね、いろいろと書いてみてください。もしですね、この動画いいなと思いましたら、グッドボタン、高評価ですね、とあとチャンネル登録もぜひぜひよろしくお願いいたします。ではですね、また次の動画でお会いいたしましょう。以上、浩平でございました。バイバーイ。